どうもこんにちは、今回はですねムー型キャンプの松山さんにお越しいただきました。松山さんは日本とタイをこう行ったり来たりしながらこうどんどんムー型を広めようというような活動をされているんですけども、今回は、こちらがですねキャンプファイヤーという、ね、クラウドファンディングのところで発売されることになりましたので制作者の方と、交えてですね動画を撮っていきたいなと思います。じゃあ松山さん早速なんですけど、はい、このムー型って何なのかっていうところになるんですけど、はいはい、こんな鍋なんですよね。鍋としてはこれがいわゆるムー型鍋って紹介すればいいですかね。はい、そうです。でこのムー型鍋でどんな感じの料理を、まあ、ジンギスカン鍋に似てるんですけれども、はい、真ん中で焼肉をやる、まあはい、で外でジンギスカンだとここでもやしとかキャベツ多分炒めたりすると思うんですけども、はい、ここで、スープを入れて鍋をやる、またはしゃぶしゃぶをやる。なるほど。焼肉としゃぶしゃぶを同時にやるという、まあ、タイで今人気の料理ですね。これタイでは昔からあった料理なんですかね。まあ、いろいろ説があって、はい、日本のジンギスカンを参考にタイの人がスープを入れたっていう話とか、 あと韓国のプルコギを参考にタイの人がこういうふうに発展させたとか、あ、まあ、諸説はあるんですけれども、まあ、昔からあるにはあるけども、ここ数年爆発的になんかあのムー型のお店というのが増えてて、あとキャンプ場とかグランピング場でお客さんがまあ自分で焼いて食べるっていう、そういう レンタルのこういうムー型セットなんかっていうのも人気が出てきてるみたいです、ね。なるほど。タイのキャンプ場では結構ポピュラーな調理器具というか。そうですね。先日行った時は本当にこれをしてる人が多かったですね。これでだいたい何人分というか何人用みたいなイメージですかね。まあムー型レストラン、一人鍋でこれで食べてる人もいますし、はい、だいたいこれで4人分ぐらいはいける感じで。4人分ぐらいはいけると。5人6人ってなってきたらちょっと2つ用意して3-3でやるとか、それぐらいの、ね、だからあれですね、ここでこうスープでこうなんか野菜とか茹でてて、はい、まあ、ここは本当焼肉のプレートみたいな使い方っていうイメージなんですね。そうですね。ちょっとまあスルスル落ちてはしまう、落ちてしまうこともあるんですけど、落ちたらまあ落ちたでまた揚げたり、もしくはもうそこでしゃぶしゃぶ的に食べちゃったり。ああ、なるほど。しゃぶしゃぶ的なこともできるってことですね。そうですね。薄い肉はしゃぶしゃぶ、ちょっと厚みのあるのは上で焼くみたいな。なるほど。バーベキュー足す鍋っていう感じで。なるほど。同時に楽しむ感じ。線が入ってるんですよね、スリットみたいなのが。はい。で、こっから油が下に落ちていくと。この油は落とす目的の穴ではなくて、はい、あの炭火の直接 の、 あ、なるほど、あのバーベキュー感がこっちに比べるとこれの方があるので。なるほど。炭でやるときはこっちの方がちょっとカリッと遠赤外線的な美味しい焼け方をするというメリットが、炭火でやるからやっぱりそういった香りみたいなのもつきやすいと。ちょっと燻製感というか。あ、なるほど。だからまあ両方ちょっとメリットデメリット、こっちはその燻製感、こっちはこっちが汚れないので、まあ、家でやりやすいっていう。ああ、なるほど、そういうことですね。はい、今日これどうしましょう、どっちを使っていきましょうか。まあアウトドア、せっかくこういう場所に来てるので、はい、炭でこっちでやるのを。わかりました。あ、そうですね、ぜひそっちで行きましょう。はい、そのタイの方でもムー型は基本的に炭が多いみたいなイメージですかね。そうですね。やっぱりバーベキュー感がある焼け方になるので、熱くてもいいからジュージュー炭で焼いて食べたいってところが人気があって、これぐらいあればもう一回も付け足さなくていけるんじゃないですかね。なるほどですね。これでちょっと一回乗っけてみますね。そうそう、乗りますね。あの膨らんでるので、ここに網だと厳しいんですけども、こっちがへこんでるので、まあ、ちょうどいい感じで。ムー型ってものを食べたことがない人の方がきっと多いと思うんですよね。はい、で、あのこうさっきスープっていうお話だったんですけど、スープはどういったものをご用意すればいいですかね。タイの本場ではなんか豚骨スープとか鶏ガラスープにハーブの香りが入ってるようなものが。なるほど。そんなに濃くはない味で出てくるんですけども、はい、日本のタイ料理店とかだと、はい、豆乳鍋の素を使ってるところが多かったりとか、あまりスープにはこだわりはなくて、あのだんだんこの焼いたお肉のエキスがどんどん垂れてきて、はいはい、でなんかもうその味でどんどんスープが育っていくので。なるほど、なるほど。最初のスープの味はそこまで濃くなくて、なるほど、なんならあのお湯でもいいって言ってる人もいるぐらい。まあ、スープもだし、まあ、鍋的な感じで捉えるのがいいですね。しゃぶしゃぶまたはあの本当にお湯だけでやってる鍋みたいな感じでスタートするのもありかと思います、ね。なるほど。このムー型っていうものは、はい、どの肉が一番いい感じなんですかね。このムー型のムーっていうのは、はい、あのタイ語で豚という意味なんです。なるほど。なので、まあ、
メインは豚の料理ですね。なるほどです。でガタというのがあの浅い鍋を意味するタイ語で、ムーガタイコール豚鍋という直訳すると、なるほど、そういうことになりますね。こうして見ると本当形は変わってますけど、本当鍋ですね。まあ、見たことのあるよ、ジンギスカン屋さんで見た見覚えのあるような形は形ですよね。ただまあ周りがスープかどうかという。これ言うとすごく日本風な感じ。日本風じゃない。だからもうか完全に日本風で統一することもできますので、で焼いたお肉も焼肉のタレで食べるということもできます。そういうことですね、はい。あとちなみにソースとしてはこれあの、はい、カルディで売ってるんですけど、タイスキっていうんですかね。タイスキ。つきにくくするための油を先に肉にまぶしておいて、これタイのお店とか行くとなんかこの油だけじゃなくて、はい、味のついたなんか調味液のようななんかとろみがあったりとか、ほほほほ、いろんなパターンがありますね。調味油みたいなのがあるんですか、ね、なんか油なのか何なのか、マリあの英語の説明によるとマリネーテッドって書いてある、なんか漬け込みました的な。なるほど。行きましょう。はい。ちなみにムーガタが人気な理由としてやっぱり値段の安さみたいなのもあったりするんですかね。そうですね。食べ放題のお店も結構あって、はい、まあ、日本円で言うと1000円前後、1000円、地方都市だと600円ぐらいで食べ放題、お肉も野菜も麺類もっていうところがあるんで、もう学生さんなんかがなるほどに大人気ですね。ごま油と塩、ごま油と塩、なんか韓国行った時にあのサムギョプサルですかね、あの豚バラ食べた時に割とシンプルにこれが美味しかったので、なるほど、焼肉はちょっとせっかく豚なんでこれで食べちゃおうかなっていう。おー、うまそう。いい感じですね。ジンギスカンじゃないけど、ああいう感じみたいな。そうそう、形は似てますよね。ちなみに、ソースはこっちがタイスキソースで、こっちがさっきのごま油とあれですね。ごま油&塩ですね。あのスープの方がグツグツと、グツグツいってますね。もうだからこの辺は火が通っていける状態だと思いますね。もちろんこれもいける状態です。なるほど。あともういけますね、この辺ね。あ、本当ですか。いい感じで表裏来てるので、僕いただいてもいいですか。韓国ではこういう感じで出てきたんですね。韓国でなんかこの、あ、うまい、ごま油塩で食べた気分がありますね。タイの人はこれしないですけどね。いいですね。すごいやっぱごま油の香りが直接きますね。うまい。まあこの辺の具材はもう自由ってことですよね。自由ですね。もやしとかなんかも入れますし、まあ、なんなら豆腐とか入ってもいいしみたいな。そう、あと今回入れてないですけど、タイだとあの練り物が、あー、なるほど、魚のすり身よく入ってますね。あ、ちょっとじゃあ肉もやっぱりあの炭火なんで外がクリスピーになるのが、あー、そうですよね、美味しいですね。合いますねこれ。これ初めて食べました。面倒でも僕は炭でやるのが好きなのはこの肉の焼き上がりの感じですね。カリッとして、これちょっと普通にポン酢で召し上がっていただけると、安定の味ですね、ポン酢。ちょっと初めて食べましたけど、この
チリソースにはまりそうな多分チリソースよりは、あ、いわゆるスイートチリソースよりは甘みが少ないですね、これは。1個エビをいただいてみます。このエビがまた合いますね、これタイスキソース。でも本当あれですね、焼肉してたかと思えばしゃぶしゃぶできて、そうですスープ飲めてみたいな。いやー、美味しい。まあ、またこの外で食べると5割増しっていう、あのカレーと一緒で。でも5割増しプラスやっぱ炭っていうのがあるでしょうね、絶対。そうですね、肉の焼き上がりに関しては。そうですね、バーベキューの新しい形としてはいいですね、これ。そうですね。しかもこれ形状としては、はい、下の方に空洞がありますよね。そうですね、だからそこから空気がまあしっかり入ってくれてるってことですね。吸気窓は日本の七輪とかだとよく開閉の調整がついてるんですよ、はい、これはまあないので大丈夫なのかなって思うんですけど、はい、意外とそのノーケアで、はい、早く焼けたら早く引き上げる、焼けがゆっくりの時は置いとくみたいな、その肉を置いとく時間でコントロールして、こっちは開け閉め必要ないのかな。これもだからタイのお店で実際使われてるんですけども、なるほど、採用されてるということは特に不自由しない。さっきからもそうでしょうね、あの拭いてもいないし足してもいないし、炭、に関してはもうほったらかしですね。ほったらかしですよね。炭火のこのコンロだといいんですけど、焚き火でやったら直火が当たりますね、取っ手に当たっちゃうので、まあ、それが嫌な場合はオール金属の方がやりやすいのかなっていうので、まあ、今回はこのタイプが。もうこれいけますね。いけそうですよね。ちょっと箸の後ろですとか、もらいましょう。普通に日本の鍋で。まあそうですね、手軽さもあるし、でかいでかいですね。巨大でした。すごいですね、意外と広げたら巨大です。そしてもうすぐ火が通る。本当だ。でもやっぱちょっと焦げ付きにくくなってますよね。やっぱりこの一回一回転することでなんかつくんでしょうね、表面に。なんかワンデーシーズニングというか今日だけシーズニングみたいな状態になってるのかもしれないですね。麺が一袋ついてきたりしますね、乾麺が。なんか韓国とかだとあれですもんね、なんか本当普通のインスタントラーメンの麺入れたりとかしますもんね。そうです、そうです、ありますよね、なんかチーズ入れたりインスタントラーメンの麺入れたり。これちなみにさっきから気になってるんですけど、はい、卵は何に使うんですか。今テーブルの上に卵があるんですが、はい、これはね、人によってはもう早い段階で鍋のところに入れる人もいますし、はい、僕が今やろうとしているのはこの春雨が煮上がったやつとこれを閉じたやつが一緒に行くとまあまあ好きなので。なるほど。ここに投入しようと考えてます。スープに投入する。そうですね。なるほど。でも人によってはその焼くお肉に絡めて卵ごと焼いちゃうっていう人もいます。ああ、なるほど。あと人によってはこのままここに入れてるのを見たことある。ゆで卵作ってる人もいろんな、あ、そっか、できますもんね。はい、もうフリースタイルですね、タイ人の卵の使い方見てたら。あ、すごいな。まあ、あとタイの人はあまり入れないけどここにご飯を入れることもできるので、となると日本人はそこに当然卵も入れますよね。入れますね。おじやにして終了みたいな。なるほど。日本人的楽しみ方はそれやってる人が多いです。
ので、まあ、普通に煮ただけだとこの状態の、あ、はい、まあ、スープのしっかり染みた春雨、はい、春雨ですね、まあ、そこに卵を入れるとまた味わいがちょっと変わる。なるほど。ちょっと分けてみましょうか。じゃあ、しかもこれスープもね、いろんなものが染み出した後の、そう、野菜と肉のですよね、とエビのエビ、うん、旨味が染み出したスープなんで、もうなんなら豚の脂も惜しみなく落ちてますよね。落ちてますので、こんなになるんだ。まあ、こういう感じで、潰して、まあ、閉じる感じにして、そうすると、まあ、ここは卵で閉じた春雨みたいなものが出来上がっていくという感じですね。海外の料理ってのは面白いですね。なんか発想が違いますもんね。ちょっとこの後ろ側で春雨のこの卵とじ、はいはい、これは大好きとかに入れても、そうですね、合うと思います。じゃあいただきます。春雨卵とじ、アルミのこの色ってなんか、ね、そうですね、冷たげな印象ですけど、うんうん、触ったらめっちゃ熱いですね。そうなことになる。ここもね、今金属のテーブルだからなんですけど、はい、これ木のテーブルにこれ置いちゃうと、うん、この足の部分が焦げてしまいます、うん、だから木のテーブルに置くときはなんかレンガとか、あの耐熱レンガとかの上で、そうですね、うん、やらないとこの足の細い足の部分のこの丸に焦げてしまう。卵がでもよく合いますね、ほんと。これいいですね、最後の締めに。ね、まあ、ちょうど最後、あの汁のゴミを減らすでも吸ってくれますしね。そうそう、うん、うん、でもほんとやっぱくっつかないですね。しかもこれ2回目みたいなもんですけど、炭変えてないですもんね。結局持ってます。持ちます。まあ、今回のあの成形の炭じゃなくても、うん、普通のあのコンビニじゃないよ、ホームセンターで売ってる、あのマレーシアあたりのなんか、うん、マングローブのって言ってるけど、はいはい、あの400-500円の、はいはい、あれでだいたい1時間半とか2時間1回も出さずにできる感じですね。いや、もう十分ですね、そんだけ燃えれば、うん。すごい、多分これ全然まだ、うん、まだまだですよ。まだ余力30分以上あります。うん、赤いですもん。あ、しかも中であの炎、火が出てますよね。炎ですね、これほら、これ、あ、これはだからムーガタ乗せといたら、まあ3時間はいけるって言ってもいい気がします ね、 そうですね、うん。これが1回使ったやつですね。1回使って、まあ、ちょっと表面に焦げはあるけど、これはたわしとかでこすれば結構落ちるんですよね。そうですね、ふやかしてからたわし、うん、あ、なるほど、ふやかしてからで、ここにちっちゃくスリットが入ってるんですけど、裏返してみると、落ちた油ですよね、これが。そ、流れて垂れた、うん、沿って流れた垂れた跡ですね。だからこれスリットだから、そんなにボタボタ落ちるって感じじゃなくて、じわっとこう伝って落ちた、伝って流れた感じですね。なるほど。なのでガスコンロでこれ使うと、ちょっとこの辺が、そうですね、汚れることがありますね。なるほど。ただまあ、この真下にじゃあドバドバ落ちるかというと、あんまりそういう感じでもないって感じなんですね。そうですね。でもう一個の方は、まあ、ちょっとこれは何だろう、あ、灰の、灰がついてる。なるほど、そういうことか。灰でしたね、これは。じゃあ全く何の問題もなく、まあ、垂れようがないという、そういうことですね。だいぶ落ちますね、本当。これはこっちはもうなんか、うん、こんなに、あ、でも落ちます。これは何回かやってるともう落ちない汚れみたいになってきます。なるほど。こっちはむしろ黒くなっても熱効率いかないぐらいで、うん、そうですね、逆に黒、あのうちでやってるやつなんかも黒く残してたりしますけど、ね、うん、こっちはさっきの状態からは、本当だ、これと洗剤とこれでここまで落ちました。まあ、これ
使い込んでくると落ちにくくなるかもしれないですけど、今日のところはまだ使用回数浅いので、全然コースまあまあ綺麗だ。今日はこんな感じで、まあ、ちょっとこういうところの隙間はたわしなりこういったもので落としてやる必要がありますけど、まあまあこれも綺麗に行きます。まあこれはちょっと今ふやかしが短時間だったんですけど、しっかりあと水っていうのも出ますもんね。あの漬け込んだ後で、でお湯かなんかとたわしだったらこれはもう簡単に落ちると。こういう感じで取れていったということで、今回はムーガタ鍋をご紹介しました。このムーガタはですね、タイで今かなり人気があるそうなんですけども、実際にやってみるとですね、美味しいし、バーベキューの新しい形としてですね、今後日本で広まってもおかしくないものなんじゃないかなと思いました。値段もですね、そんなに高いものではないので、気になった方はぜひ見てみてはいかがでしょうか。それでは